いいよ。元気してる？元気してます。元気してる？寒いから来たんだ。そうやん。そう。こっちの方寒い。じゃあね。はい。今めっちゃ風が強いんですよ。なのでもうすぐ火が起きる状態です。風が強い時は火事に気をつけましょう。ちょっと焦げちゃった肉ね、買ってきた。まあ、炭って感じですね。酸素が含まれている。真ん中の何か知りませんけど、肉の勉強もしておきます。落ちたんですけど、余裕ということで、旨味ということで、旨味成分が含まれた肉ということで、問題ないです。これなんで箸がこの植えてるかっていうと、あれです。炭をこれで掴んだからです。大丈夫です。問題ないです。今日なぜかね、何を思ったのか、ピザ買ってきてしまったんで、これも一応焼きます。4種チーズ。何が4種なんでしょうか。クワトロ？やっていきましょう。めちゃくちゃいい感じに焼けてます。炭になっちゃった部分もあるんですけど、クワトロの話してたら、クワトロだっけ一旦これ全部焼き終わったら、このピザに行きましょう。そういえばタヌキを見たんですよね。うちの犬よりも一回りぐらい大きいタヌキがいたんですよ。タヌキ。さっきタヌキがいたんでちょっと追っかけてみます。けどいました。たぬきくん。おお
構怒ってます。怖いな。試しにちょっとこれ投げてみます。怒ってます。怒ってます。種切って野菜ってこんな感じです。では剣道をね撤収作業をします。これ開けとくとね後でまとめるときに大変なんで閉めておきます。ここパワーイズマネーなんで。オッケー。今回の旅はここで終わりです。今日の荷物と体はお母さんに送ってもらいます。35キロと長かったですが楽しかったです。これからもいろいろなところに旅をしに行くので皆さん見てくださいね。ではまたね。